東京は午前中まで風が強いみたいなんです。あれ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 、ストレッチしたくなってきちゃったぞ。風が強い。そんな時は守って、こっから胸のストレッチ。はーい。おはよう。風が強い。はい。おはよう。はい。風が強い。おはよう。10回くらいやってみてください。姿勢も良くなって、肩もほぐれて、胸張って元気になりますからね。今日も元気に、おはよう。そこのあなた。